あとやっていや、ちょっとゼチャンシリーズのサイドヘッドのモッドのくらい苦手なので、今あいつをからかってます。クリアする目的はねえけどね。うわ、おすでめ足はダッサマジ振動機関す。うわは、おすでめ。あ、次音なんだ。いったっそー。うん。Oh shit. What the fuck? あ、いたわ。かけよう。No.